まず、相撲の掃除係の仕事に就きます。その後は幼虫の世話係になって餌を与えたり、体を舐めてあげたりします。女王蜂が近くにいれば、彼女の世話をします。体内でロイヤルゼリーを作れるのもこの時期です。一週間ほどで次のステップに進みます。外から帰った催事蜂からの蜜や花粉を集め、巣棒に蓄えていきます。また、巣板を作る作業にもつきます。2週間ほどで、今度は巣箱の門番や、催事蜂として、外の世界へ飛び出していきます。外敵から襲われ、内勤の蜂が少なくなったら、催事蜂が幼虫の世話をしたり、逆に外回りの催事蜂が足りなくなった場合なども、臨機応変に対処します。以前はこのように大きな集団の中で違う仕事を行う昆虫を社会性昆虫と言いましたが、蜂やアリのように不妊階級のあるものは新社会性と定義されるようになりました。